世界的人気を誇る BTS の黄金マンネジョングク。愛らしさと男らしさを持ち合わせたジョングクの魅力にハマる人は多いのではないでしょうか。そんなジョングクが愛の不時着に出演しているとアーミーの中で話題になりました。また2022年4月にジョングクがドラマ出演について言及していることが分かりました。一体どのような内容なのでしょうか。ぜひご覧ください。ジョングクは愛の不時着に出演。ジョングクが愛の不時着に出演していると話題になったのは第7話の放送です。愛の不時着は韓国で絶大な人気を誇るドラマです。放送されてから3年がたった2022年現在でもその人気が途絶えることはありません。2022年3月31日に主人公のヒョンビンとソン・イェジンが結婚したことで再び話題になりました。ネットフリックスの今日のテレビ番組トップ10では愛の不時着が常にランクインしています。まだまだ人気が衰えることはなさそうです。このドラマは韓国に住む財閥令女王ヤケユンセリが北朝鮮に不時着したことから壮大なストーリーが始まります。ジョングクが出演しているとアーミーの中で話題になったのは第7話の放送です。北朝鮮に住む少女とユンセリの会話がきっかけでした。少女、私は平壌最強のアーミーよ。ヒョンミンジっていうの。よろしくね。少女、ところで推しは誰？私はチョン・ジョングク。とってもやばいの。ユンセリ、リ・ジョンヒョク。魅力がやばいの。私の一番の推しよ。この会話がアーミーの中で大きな話題となりました。名前だけの出演だけですが、世界的アイドル BTS だからこそ、愛の不時着にジョングクが出演していると噂をされたのでしょう。どんな形であれ、推しが人気ドラマに出るだけでも嬉しいですよね。ジョングクは2022年4月に行った Q&A で俳優業について言及。ジョングクはインスタグラムのストーリーの質問機能を使ってアーミーと頻繁にコミュニケーションをとっていた時期がありました。寝る前に赤ちゃん寝ますと言ってから寝てくださいというファンからの質問に対し、僕は赤ちゃんじゃないですよ。僕は26歳ですごく強いんです。という Q&A がありました。この他にもジョングクが見ているドラマや生まれ変わったらバンタンかアーミーどっちになりたいなど、ジョングクの素が垣間見える瞬間がたくさんあり、琵琶湖製造機と化していました。そして2022年4月2日に行った Q&A でジョングクは俳優業について言及していました。ファン、本当にドラマに出演されるのですか？噂ですか？ジョングク、監督の方々が使ってくださるなら、そしてスケジュールが合えば頑張りたい。これを聞いたアーミーは、恋愛系以外で医療系なら大歓迎と SNS が湧いていました。女優さんと分かっていても手をつなぐ、ハグ、キスなどのシーンは心が痛くなりますよね。現状では俳優業の予定はありませんが、2つの条件をクリアすれば、俳優ジョングクとして新しい一面を見ることができるかもしれません。ジョングクとジンはシュガの MV にカメオ出演。ジョングクとジンはシュガの MV にカメオ出演しているのはご存知でしょうか？カメオ出演とは大物俳優や大物芸能人などが演者としてごくわずかな時間だけ作品に出演することです。シュガのソロ活動名はアガスト D。2022年5月22日に4年ぶり2回目となるミックステープ D2 をリリースしました。タイトル曲レジッタをはじめ全10曲が収録されています。ジョングクとジンがカメオ出演していると話題になったのはタイトル曲レジッタ。出演シーンは
0時59分からわずか5秒です。歩いているシュガとジンがすれ違い、ざまに肩がぶつかり、その後ジンが持っていた釣り竿がチョングクの頭に当たり、喧嘩が勃発するシーンだったのです。わずか5秒の出演にもかかわらず、ジンがカメラをじっと見つめたり、シュガの後ろで2人が喧嘩を繰り広げる姿は圧倒的な存在感でした。シュガは MV に一度だけでいいから出てとチョングクとジンにお願いしたことがきっかけでカメオ出演することになりました。撮影を終えたジョングクは俳優キム・ソクジン、チョングクとして見てくださいと愛らしい笑顔で嬉しそうに語っていました。デジッタの MV 撮影時には J-HOPE がサプライズで来ていました。これだけでも BTS の仲の良さが伝わってきますね。俳優活動の可能性があるメンバーは、チョングクは俳優活動に対してオファーがあれば一生懸命頑張りたいとのことなので、タイミングが合えば俳優ジョングクとして新たな一面が見られるかもしれません。これまでに俳優活動の経験があるのはテテだけです。パランというドラマに出演し、2016年12月から2017年2月にかけて、韓国の放送局 KBS で放送されました。1500年前の新羅時代が舞台になっています。若者たちが愛を知り、友情を深め、ぶつかり合いながら成長していく姿が描かれています。テテが演じるハンソンは、弟のような存在感で、好奇心旺盛な少年、まるで末っ子のような役を務めています。しかし、パランに出演した後テテは俳優活動をしていません。2017年以降、BTS の人気は右肩上がりとなり、世界的な活動をしていく中でスケジュールが合わないことが要因となっていることは間違いありません。テテはプライベートで俳優仲間とよく遊ぶほど交友関係が広いことで知られています。テテ、パク・ソジュン、パク・ヒョウジク、チェウジク、ビークボーイ、この5人はウガファミリーと呼ばれ、仲の良さは別格です。2022年7月22日からディズニープラスで放送されたイン・ザ・スープ・フレンドケーションにウガファミリーが出演しました。3泊4日のリアルな生活を送る彼らの素顔を見ることができます。お兄ちゃんたちに囲まれているテテの末っ子感満載の可愛らしい一面に心を打たれること間違いありません。2022年8月頃にジンが多くの試写会に参加していることから俳優活動をするのではと噂が立ちました。しかし決定的な情報がないまま2022年10月に兵役に行くことが確定してしまいました。BTS になる前は俳優を目指し演技の勉強をしていたのは有名な話ですよね。今後俳優活動をするとしてもまだ先の話になりそうですが、兵役から戻ってきた後のジンの活動に注目です。RM、J-HOPE、シュガ、ジミンについては俳優活動の情報はありませんでした。2022年6月にソロ活動をしていくと発表があってからソロアルバムをリリースするなど個々での活動が盛んになっています。俳優活動に限らずソロでの新たな一面が見られることに期待したいですね。まとめ。BTS の俳優活動についていかがでしたか？チョングクが愛の不時着に出演していると話題になるほどのスター性にはアーミーとして嬉しい出来事ですよね。2022年6月に活動休止をすると報道があってから不安になっているアーミーが多かったことでしょう。しかし同年8月には BTS のバラエティ番組走れバンタンが復活したり、プサンコンサートがあったり、7人で活動する姿を見ることができて安心しましたよね。不安になっているアーミーの気持ちを察したかのように
BTS 本人たちからは、僕たちの言葉だけを信じてください。と発言し、優しさあふれる BTS の言葉に心が救われました。ジンが兵役に行ってからは、他のメンバーも順次、兵役に行くことが決まっています。兵役が決まっている以上、俳優活動は難しくなりますが、2025年には BTS が完全体で戻ってくると言われています。新たな一面が見られる日を心待ちにして、今後もアーミーとして BTS が戻ってくる日を待ち続けたいですね。